こんにちは、加藤です。今日の毎日頑張らないスケッチは4月19日にアップしたスプレーボトル、書き終えて見返してみたらなんかどうも気に入らない、なんか印象が違うなと。で、今日は簡単スケッチの書き直しをしていこうと思います。気がついたところから、まずね、このボトルのボディ、タンクの部分がちょっとでかいな。ネック、首の部分がちょっと細いな。そしてこの緑色のスプレーのこの機構が入っているところなんですけど、ちょっと高さがありすぎる、もしくは横幅に対して上が少し縦長な感じがする。最後にこのレバーの部分なんですけど、ちょっと角度が実際よりも立ちすぎている。本当はもうちょっと寝てるのかな。そんな風に、まあ見れば見るほどなんか違和感を感じるという風に、まあ、気が済まないというか気になってしまうので、今日はそれをね、なんか変だなっていうところを直していこうと思います。まずね、この本体がちょっとでかいんですよね。これとここ同時に見ていきましょう。まずそうですね、パッと見の印象でこのスクリュー、緑色のキャップの部分なんですけど、もう一回り横幅がある太い感じがします。こんな感じ。同じように左右均等に増やしていこうと思うんですけど、こちら側もこんな風に今1ミリほど書き足しました。それに合わせて首ネックの部分ももう一回り幅が広くなってもいいかな。こんな風にですね、ちょっとだけ1ミリほどですけど幅が広くなると印象が合ってくるかな、こんな風に思います。で、この首の部分の楕円ももうちょっとよく見ていきましょうね。ここから始まってここで終わる、上から見下ろしてる楕円が綺麗につながってくれるように、左右対称に、これ裏側に回り込むところ、こんな感じかな。で、次にこの、一段こう段差があるんですけれども、これがやっぱりちょっと広すぎるんですよね。もうちょっと狭くします。ここからこのカーブから先、終わりが今ここまで来ていますけれども、これもうちょっと狭くします。ここよりもこの程度、この程度、ここからここまで、その分小さくなります。こんな感じで、下はどうかな、この辺かな、この辺、こんな風に、こんな風に、こんな感じかな、こんな感じでちょっと小さくなる。それに伴ってボディの横幅、タンクの横幅も少し狭めます。元はここまであったんですけど、ここからここまであったんですけど、これを実際はね、もうちょっとこのくらいまで狭くしていいかな。左右3ミリずつくらい、いや、もうちょっとですね、4ミリくらい、このくらい、このくらい取ってみます。ここから始まって形ね、ここから始まってここに至る、ここから始まってここに至る。そして高さは、そうですね、下若干、まあこのままいきましょう。こんな感じで下に向けてつながっていく、下に向けてつながっていく。で、終わり、この接地面、見えないけれども中に隠れている楕円を想定するとこんな感じの見下ろし加減かな。裏側を想定しながらこんな感じかな。はい、これでいらないところをちょっと削ってみますね。はい、こんな感じで削ってみました。削ってみるとちょっとね、痩せすぎかな。やっぱりもうちょっとあってもいいな。
今度逆に1ミリほど膨らましてみます。こちらサイドも1ミリほど膨らましてみます。このくらいかな。今度は内側から削っていきます。で、高さを少し取りましょう、削りましょうね。このくらいまで、はい、1ミリほど削ります。うん、こんなくらいかな。見えないけれどもここ段差があるんですよね。一段段差があってここよりも下に1ミリほど隙間が見える。ここに対してここね、ちょっとだけ1ミリほど段差が見えている。ちょっと線が強すぎたので弱くします。さあ、こんな感じでどうでしょう。いらない線を消しながら整えていきます。しにくいのでプラスチック消しゴムを使います。四角い消しゴムで、練りゴムで消えきれなかったところ、練りゴムで消してもどうしても跡が残っちゃうところを見直していきます。はい、こんな感じでしょうか。こんな感じでしょうか。で、ここはちょっとね、段差があるんですね。ここだけ少しだけ見えている、下の部分。はい、だいぶ狭くしました。そして首がちょっとだけ太くなりました。でね、ここに多分滑り止め、手で持った時の滑り止めだと思うんですが、そういったデザインの場所があるんですね。ここまでが、ここから左サイドからここまでが水平、つまりこれと同じ楕円に準ずるカーブ、ここまでが、でそこから先はですね、こういうデザイン的にはここからここまでがカーブしている、こういうふうにカーブしていて、でその上直線的に上に立ち上がっていく、上っていく、そんなデザインみたいなんですね、ここのカーブね。なのでちょっと左サイドの、この楕円に準ずるカーブをまず先に書いておきます。こんな感じで上1段目、2段目、3段目、もう少しこの間隔が均一になるように整えながら少し丁寧に形をね見ていきます。始まりはここ、中心がこの辺、始まりがここ、中心がこの辺で、そこからここにかけて急激にカーブが曲がっていく、ここですね、曲がっていく、ここはここからここまで曲がっていく、で右奥へ向けてちょっと直線的につながっていく、こんな感じかな。ここは一段下がります。当初描いていたラインよりも少し下がる感じ。これだとどうかな、ちょっと下がりすぎたかな、もうちょっと上げよう。まず1段目、1段目、2段目、3段目で、これが4段目。はい、こんな感じでしょうか。形をちょっと見直しましょうね。線をいっぱい描きすぎると形状が分かりにくくなってくるので少し整えます。これ1段目で隙間があって、ここ2段目、隙間があっ
て、ここ3段目の横で広がって、ここはい、こんな形状でどうでしょう。だいぶ当初のフォルムに比べてスリムになったかな。また右側ちょっと膨らませましたけれども、最後終わりちょっと絞ります。こんなカーブ、左側はこう来て、ここで、底の部分、ここから底のパート。さあどうでしょう。スクリューちょっと大きくなった。あとはこの部分ですね。この部分ちょっと、下に、このカバーみたいなのがね、下にちょっと降りて、あと一番の特徴はここがね、飛び出すぎなんですよね。もうちょっと削り取りたい。右上がりのこの角度ちょっと見直します。そこまで右上がりではない。ここがピーク、この中心が一番上ですね。そこからギュッと下に下がってくる。そしてエイリアンの頭みたいな感じ。ここがピーク、中心。そこからそのまま滑らかに下に降りてくる、下がってくる。こんな感じでどうでしょうね。その分ちょっと削ります。上の部分消えきれないところは練りゴムを使います。プラスチック消しゴムで消していきます。はい、上のカーブ、これが先端、四角いノズル。そしてここをピークにして、頂点にして、ここはプラスチックのなんか厚み分がちょっとある、見える。でここからそのままこちらへ、右下に向けてカーブがつながる。だけど反射光が強いので、ね、バックの壁が白いせいで、ここはほとんどね、鏡のように反射して白く明るく見えてるんですね。なのであんまり強くならないように消しゴムで一旦消して白くしておきます。弱く描いておきます。形輪郭が弱く見えるようにしておきます。このエイリアンの後頭部、頭の端っこも遠くなので、あまり強く線を引きすぎると手前に出てきちゃうから、この程度に、ちょっと弱く鉛筆の線を細く使っておきます。はい、だいぶ印象近づいてきたかな。でここがね、車のフェンダーみたいな、盛り上がっているところ、飛び出ているところ。そして最後にこのね、レバーとノズルの部分ちょっと見直します。この噴霧部なんて言うんでしょう、霧が出る四角いオンオフの部分はちょっとね、でかすぎたので少し小さくします。ここですね、ちょっとだけ小さくします。1ミリ弱、数値に現れないような印象の違いですね。でこれが面取りしてあるところ、手前の角、下は薄い、ちょっと幅でかいな。もうちょっと小さくしよう。はい、もうちょい小さくします。このくらい、1ミリ弱削りました。こっち側はそのままで、中がこんな感じでどうかな。いや、まだなんか印象悪いな。もう一回見直します。この角の位置もうちょい右にずらします。
で、右下がりの面取りがあって、下のエッジ、下のエッジが角度が定まらないですね。ここのエッジが角度がなかなか定まらない。書いていくうちになんかでかくなってくんだな。削ります。消しゴムで綺麗に削り取って、ちょっと小さくします。でここは薄い。でここが、ずっと左下がりで書いていた角度なんですけれども、やっぱ左下がりいいのか。若干右上がりなんだけど、ここも少し左にずらそう。こんな感じで、これでどうだ。このくらいの、このくらいの感じで、強く線を引きすぎたせいでごちゃごちゃしてきたので、ちょっと整理します。はい、ここから始まる。ここから緑色で、ここから、車のタイヤハウスみたいなね、フェンダーみたいな。そして緑色のカバー、ここから始まる。はい、できました。はい、問題はこのノズルの下にあるレバーがもうちょっと斜めになって見える印象の違いを直していきます。ここで決まりですね。ここが薄っぺらく見えていて、ここから始まる。この位置はもうちょっと右から寝ます。角度が少し倒し気味に。ここはね、透明、半透明なプラスチックなので、中が透けてるせいで、ちょっと構造が見えにくいんですけれども、中に骨がちょっと入ってるかな。プラスチックを補強するための構造、骨のような構造のものがちょっと透けて見えている。はい、角度的にはこのくらいの角度で。でここが湾曲している、手の指の形状に合わせて滑らかに丸くなっている。さあ、こんなところで最後はどうしよう。最後ここね、ちょっと中途半端にしちゃったので、ピストンの部分最後見て、ここで完成に持っていきたいと思います。ここにシリンダー、ピストンのようなものが見えていて、部品がちょっと覗いている。でここからがスクリューキャップ、これが、本体にスクリューで留める部分。ここちょっとだけ隙間、白いのが見えている。はい、こんな感じでどうでしょう。さて、今日は、これも入れよう。はい、今日は、一旦書いたけれども形の印象があまりにも違いすぎたので、もう一度形を見直し、書き直してみようのコーナーでした。今日の動画は以上になります。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。